コーピングはストレス発散のことですね。で、まあ、ストレスを評価し、対処しようとすることということで、認知系のコーピングと、行動系のコーピングに対してのソーシャルサポートということで、まあ、社会的支援、ある個人が社会的ネットワークから受けるさまざまな形の支援、援助、問題解決のために必要な資源を提供する、まあ、お金を貸す、情報を提供する、仕事を手伝うなど、道具的サポート、情報的に働きかける、共感する、慰める、勇気づけるなど、情報的サポートなどがあるということで、まあ、コーピングとソーシャルサポートというわけです。で、まあ、アセスメントシートになると、先ほどは、最初はこっちが状況でした。ある出来事で、こっちが自分ということで、これイメージになってますけど、自動思考、行動、気分、身体反応 で、でこの下に、中核心、スキーマで対処法だったんですけど、それプラスサポート資源を加えたものがアセスメントシートの完成形です。だから、最初は、状況、自動思考、行動、気分、身体というのをまず書いてみて、でそこからプラス、思い込み、スキームで、それに対しての、戦略、回避戦略っていうのがあって、で今度はそれプラスサポート資源を加えると一通りのアセスメントシートになります。でこれ今こうやって矢印がついてますけど、これをガチッとさっき文だけにしたのが最初のシートになります。なのでイメージとしては、環境があって、個人があって、それに対する対処があって、でそれをサポートする資源というものまで書けるようになると、アセスメントシートが書けるようになるということになります。で、まあ、例えばうつ関係の人とかになると、例えば、まあ、ストレスを感じる出来事というのは、まあ、仕事のミスとか、上司からのお叱りだとか、取引先からのクレーム、で、自分のイメージとしては、まあ、自分を責めるネガティブな予想、ひたすら回避を検討する、またやったらどうしよう、気分的には落ち込む、で行動としてはパフォーマンスの低下、外出しての暇つぶし、要は外回り行ってきますって言いながら外回りに行くのが怖いので、そのままパチンコ行っちゃったとかそんな感じで、仕事の約束を無断キャンセル、ここまで来るともうかなり問題が大きくなってますね。で、まあ、心理的には、疲労倦怠感ですね。で、コーピングに対してとしては、仕事を先延ばしにする、ひたすら神によく笑いますで、医師カウンセラーに助けてもらうことを考える。で、サポート資源、これは、まあ、本人が書くとしたら、どんだけサポート資源が書けれるかっていうのは、多分心の正常さだと思いますけど、誰も自分なんてサポートしてくれる人がいないなって思っちゃうと、いろいろ問題がありますけど、まあ、サポート資源、妻、すごいですね。妻のサポート資源、最初に出てくるのが素晴らしい。皆さん、出てきますけど、だと多分ストレスを感じる出来事のところに妻が入ってくるわけじゃないですよ。で、まあ、信仰とかね、本を読むとか、医師とかカウンセラーっていうのがサポートシーンに入るということになると思います。ということで、まあ、これがアセスメントシーンということで、全体的に把握することになると思います。で、これが、まあ、基本的なサポート支援というところが終わりましたので、今度は基本原則というところに入っていきたいと思います。